沖縄のここはどういうところを？沖縄のここは、本部町である。本部町は、人口が約1万2000で、1970年代の頃の1万7000から少しずつ減少してきている。本部町は、かつて離島を結ぶ港町として栄えたが、伊是名島と伊平屋島への連絡線は今帰仁村の運転港に移ってしまっている。本部町は、1984年に観光文化の街を掲げ、観光業を核に街づくりを進めてきた。その結果、第二次世界大戦前は一次産業の就業人口が全体の半分を占めていたが、2010年にはサービス業が大きく増え、全体の3割を占めるようになった。1985年には瀬底島と本島を結ぶ瀬底大橋が開通し、2002年には沖縄を代表する水族館、美ら海水族館が開館している。